はい、皆さん、こんにちは。高田潤です。今回なんですけども、めちゃくちゃ久しぶりにですね、トレーニングメニューの紹介動画っていうのを一つ上げていけたらなと思っています。で、まあ、結論から言ってしまうとですね、まあ、見られてる方の中でも、選手の方だったりとか、まあ、視聴者の方なんでもいいですけども、まあ、自主練習なんかをね、こう、時間がある時にするような方も多いと思うんですけども、まあ、そういった際にですね、まあ、それこそこう、コーンを並べて、ドリブル練習を行ったりとか、まあ、シュート練習を行う。これも一つ一つ、まあ、立派な方法としてね、あるだとは思うんですが、ただまあ、そこの自主練習のバリエーションの部分だったりね、この幅っていうのが、ちょっと狭まって飽きてしまってませんかね、っていうところで、まあ、できればこう、異なったね、メニューを、まあ自分のこう、バリエーションとしてね、持ちながら、自主練習でも行えたらいいですよねっていうところで、まあ、言ってしまうとですね、今日紹介していくメニューっていうのは、まあ少なくても3人ね、最低3人いれば成り立つようなメニューになってます。そういったテクニックの部分だけにフォーカスするのではなくて、少し戦術チックなね、戦術的なアクションも導入しながら、まあ3人いれば、成り立つような便利なメニューになってますので、ぜひですね、まあ自主練習以外にも、実際この普段のクラブのセッションでも取り入れれるような、便利なメニューになっているので、ぜひ最後までご覧いただけたらなと思います。まあ、テーマとしてはですね、タイトルにもある通り、サポートの動きっていうところと、まあ3人目の動き、少しまあグループ戦術な部分も含めた、総合的なメニューになります。で、まあ3人っていうところなので、まあなかなかこうグローバルなね、形式ではないっていうところで、まあ形式の話でいくとアナリティックな部分ですよね。反復形式の部分になります。で、まあこの反復形式でのトレーニングに関してはですね、また以前違った動画で、じゃあ反復形式を反復させない方法みたいなね、タイトルで動画上げたんですけども、まあ、そこでも少し話したんですが、まあ、今日紹介していく動画っていうのも、一つのメニューだけではなくてですね、その同じテーマ、ね、サポートの動き、3人目の動きっていうところでは一緒なんだけども、それっていうのを、テーマは一緒なんだけども、ちょっと異なった方法で少しスパイスを注入、導入、少しずつしながら、彼ら選手っていうのがね、やっぱこの反復形式って一つこうデメリットとして挙げられるのが、ちょっと飽きてくるというかね、特にこう低学年の選手とかに関しては、モチベーション的に管理が難しいところを挙げられると思うんですけども、まあそういったことをこう解消するために、以前紹介した動画でも話してましたけども、今日紹介する動画でも、いわゆるこう難易度をね、少しずつ調整していく、ノルマを変えていきながら、テーマは一緒なんだけども、3段階ですね、結論上3つのメニューに分けて行っていくと、まあ、そういったところでね、紹介していけたらなと思いますので、まあ、先ほども言った通り、自主練習でも3人いればね、もしこうサッカー仲間とかで、ね、誘ってこう、公園とかでボールを蹴れるような環境があるのであれば、まあ、こういつもと違った、ね、ちょっとメニューを導入するっていう意味でも参考にしていただけたらなと思いますし、まあ、3つ、ね、こう段階踏みながら紹介するので、ぜひこのクラブでね、何か指導される方の中でも参考になればなと思いますので、最後までご覧いただけたらなと思います。はい、ということでですね、ここからは実際のセッション動画、今日紹介する、練習メニューの、ね、動画を画面共有しながら、一つ一つポイントを見ながらですね、説明していけたらなと思います。はい。で、まあ先ほども言った通り、合計3つに分けて、段階踏んでね、見ていけたらなと思うんですけども、で、まあちなみにですね、今日紹介する動画の中で登場する、まあ選手っていうのはですね、まあこれ映像がバルセロナのグラウンドなんですけども、ちょっと前にね、12歳の、サッカープレイヤーがですね、日本から、まあ、1ヶ月の短期期間であったんですけども、まあ、ちょっと挑戦をしに来てた子たちがいてですね、まあ、その子たちが、こう、クラブにも参加するんだけども、こうやって昼の時間がある時っていうのは、現地の指導者に、少し、まあ、パーソナルトレーニング的なものをしてもらったっていうところがあって、そこ、まあ、僕もこの2人サポートしたんですが、まあ、そういったちょっと一部の動画にもなります。はい。なので、まあ、年齢はね、この2人っていうのは12歳かな、11歳、12歳のカテゴリーになりますというところですね。はい。ではちょっと見ていきます。まずですね、ちょっと流しながらいきますね。はい。ちょっと画面上にも解説書いてますが、僕の口からも説明していけたらなと思うんですけども。はい。まずこちらですね、ステップ1っていうところで、先ほども言いました、3人いれば成り立つメニューであります。ここにも書いてますね。3選手が、まずはこう、縦の関係性で、異なった高さで、配置をすると。で、まあ、1の、まあ、これちょっと指導者がね、補ってますけども、1の選手が真ん中の選手に、パスをして、2の選手っていうのは、また落としのパスを1の選手にすると。で、その後に、止まるんではなくて、左右どちらか、もうこれはもう2番の選手の決断ですね。左右に動いてサポートをすると。で、2の選手が動いた方向とは逆の方向に一番奥に構えている3番の選手ですね。その動きをしっかりと認知して逆に、移動するっていうところ。ここっていうのがまずファーストステップになりますと。で、この後に、ね、まあ、冒頭にも言いました、テーマとしてはサポートの動きが、まあ、真ん中の選手がして、逆の方向に3番の選手が動きましたと。
で、ボールを受けた1番の選手っていうのは縦パスを3番の選手につけるというところですよね。はい。で、まあ、なんとなくこの構造を見たときに、実はまあ以前にもちょっとまあかなり前にはなりますけども、こちらのチャンネルでもですね、まあ似たような構造の中で、ここにプラスしてフィニッシュまで行けたらいいねっていうような、3人目の動きプラスフィニッシュのトレーニング動画っていうのは紹介したことあるんですけども、今日はフィニッシュまでは行かずにですね、よりこう継続性がある、メニューになりますというところですね。はい。で、ここにも一つ説明が書いてますけども、一つこう3人目の動きを促進する際の、まあ欠かせないキーファクターとして、まあ、ボール保持者、ここでいうところの1番の1列前にいる選手、ここでいうところの2番の選手ですよね。真ん中の選手は、しっかりと斜めに開いて、斜めのサポートをすると。で、逆に、1番、すいません、3番の選手っていうのは、まあ、割と、動くんだけども、1番の選手に対して、まあ、直線、やや直線のサポートを取ることによって、まあ、自動的にこう三角形が形成されて、で、この後見ていきますね。1番の選手が3番の選手にプレーして、3人目の動きが促進しやすくなるっていう状況を作り出していると。ここは一つ大事なポイントかなと思います。で、まあ、3人目の動き、もしくはサポートの動きのメニューなんだけども、いつも僕は言いますが、この糸っていうのをどこに設定するかすごい大事になりますよね。あくまでもこのセッションに関しては、先ほど見た通りフィニッシュまではいかないので、もしくは、この後ですね、1番の選手から縦パスを受けた3番の選手っていうのは、2の選手に落としのパスをして、で、この受けた選手、またこう継続的に、すみません、戻りますね。受けた2の選手はもう一回落としのパスをして、3番の選手ね。で、3番の選手が1に戻すっていう形になるので、何が言いたいかっていうと、例えばこれが3番の選手から2の選手受けた時に、例えば向こう側のラインを通過するとこまで、ね、コントロールオリエンタードをしてとかってなると、まあ間違いなくこう前進をするためのこの3人目の受けのサポート、ね、意図と目的ってあると思うんですけども、ここではあくまでも前進というか、もう一回折り返して、もう一回このプレーの継続性を図るってところがあるので、まあ前進 を意図に用いた3人目の受けというよりかは、あくまでもボール保持だったりとか、プレーに継続性を与えるために、こう3人目の動きの形っていうのをね、まあ、割とこう植え付けてるようなイメージになるかなと思います。で、毎回戻して、同じ工程ですね。こうずっと、リズムを上げながら、極力止めずにね、やっていくというところですね。はい、ここも一緒です。ちょっと角度変わりましたけど、一緒ですね。これがまず一つ目の今日紹介するセッションです。で、まあ、これね、ほんとなかなか映像だけだと伝わらないんですけども、僕もこれ、実際僕がこう撮影してたんですが、やっぱこう、反復形式の中で、できるだけ彼らがね、まあ、少人数なので、ボールを触る機会も、その時点で増えるんですが、やっぱりこう、リズムを上げながら、プレーのインテンシティを上げるっていうのはすごい大事かなと思っていて、この画面上で見る以上にすごいこう、生ではね、ハイインテンシティでやってます。これは彼ら自身、選手のこの二人も一番やっぱびっくりしてたって言ってましたし、やっぱ普段このクラブで行うインテンシティの部分と、まあ、求められるパススピードの、要求される部分だったりとかっていうのをすごいこう違いを感じたっていうね話してましたので、ここっていうのはこう指導者がね意識をかけながら、プレーに継続性をできるだけ上げるというところ、ここっていうのはまあ基盤になるかなと思います。はい、大丈夫でしょうか。で、この後ですね、3つあると言いました。そのうちの2つ目のセッションです。何が変わるかっていうところに注目してほしいんですけども、大まかな、マクロなこう構造は一緒です。で、テーマも一緒です。サポートの動きと3人目の動き。ここは変わらないんですが、何が違うかというとですね、ここまで一緒ですね。3人が縦の関係で、真ん中の2番の選手が離れるというところは一緒ね。縦パスをつけますよね。で、ここまた3番の選手が2番の選手に落としのパスをする。で、一つ目の、セッションでは、この受けた真ん中の選手っていうのが、もう一回3番の選手に、まあ、落とす。まあ、ある意味ちょっとこう、ワンツー的な部分ね、も含めれると思うんですが、あったと思うんですけども、そうじゃなくて、落としじゃなくて自らがターンをして、1番に戻すと。ちょっとした差なんですけども、ここの少し、まあ難易度でもないかな、こうバリエーションをちょっと与えてあげてる、スパイスをちょっと注入して、まあ彼らがちょっと、彼らのこう飽き性な部分っていうのをできる限りこう減らすっていうところを意識した部分にはなります。これがまあ反復形式の中でプレイのバリエーションを与えるっていうところにつながるわけですね。はい。もちろん離れる方向によってターンする、足だったり、コントロールする、
角度っていうのはもちろん変わってきますよね。ここが、2つ目です。ちょっとした微差なんですが、ここっていうのは先ほどの1つ目のタイプを延々と 15分やるよりかはやっぱりこうな、細かなね刻みで、まあ、ある程度継続性を与えたいところではあるんですけども、ちょっとこう段階踏みながらね、まあ、ノルマを変えながら、反復形式の中でも調整をしていくっていうのはすごい大事かなと思います。で、ここからが、3つ目ですね。最後の今日紹介するところですけども、ステップ3になります。ここも同じく3選手の配置は変わらずです。縦の関係性で3人異なった高さで配置されてるんですけども、ちょっと流しますね。はい。今分かりましたかね。要するに、これちょっと音が流れてないと思うので、あれなんですが、ちょっと僕から話しますけども、これ、1番の選手から、受けた時に、この、ま、手前にこの、青い線引かれてるの分かりますよね。ここから、ね、逆の、逆側はこの白いの線があると思うんですけども、ここをちょっとグリッドと仮定したときに、これ、指導者の方が、いわゆる、まあ、合図を、手で、拍手でもいいですし、何でもいいですけど、笛とかでもいいですけども、合図をした瞬間に、指導者の掛け声で、真ん中で受けた2の選手っていうのは、どこでもいいです。このグリッドから出るようなコントロールインターを行うと。これ出ましたよね。はい。で、もう一回続ける。戻って、戻ると。で、指導者の合図が鳴るまでは先ほどと一緒ですね。ずっとこの永遠とやるんですが、合図が鳴った瞬間にこの後来ますかね。はい、コントロールインタードですぐグリッドから出るというところですよね。で、まあ、ここに補足で書いてます。コントロールとパスの間の時間を可能な限り短縮することを意識して、まあ、同じですね、プレーに継続性を与える。すぐ出てちょっと一息するんじゃなくて、もう一回戻って配置も整えてですね、ずっと継続してプレーをしていくと、これっていうのがすごい大事になるかなと思います。はい、ここでまたちょっと違ったノルマ導入してますよね。先ほどまでは最初は、落としのパス。まあ、割とちょっとワンツー気味な部分も要素もありましたけども、二つ目の段階で、落としではなくて、自らが反転をしてコントロールして、パスを戻すと。で、この最後の段階で、よりコントロールにフォーカスをした、ちょっとま、こう、集中度の部分もありますよね。指導者の合図をしっかりとアテンションを持って聞いてですね、ボールを受けた際に、コントロールでグリッドから出るというところ。こういった、まあ、戦術的な要素もそうですし、テクニック的な要素、もしくはちょっとこうメンタルにもね、フォーカスしたアテンションをこう切らさないような要素っていうのも、まあ、全体論的アイデアって言葉もありますけども、ちょっと意識をしながら、まあ、取り入れる指導者っていうのはスペインの中でも多いのかなっていうところで、以上ですね、今回は、まあ、アナリティッコ、まあ、反復形式ではありましたが、冒頭にも言った通り少しこうね、ノルマだったりバリエーションを変えることによって実際プレーしてる選手たち、まあ、特に低学年の子たちとかに関しても、まあ、飽きが出ないというかね、割とこう継続性を持ってプレーが図れるかなっていうところで、ぜひ参考になればなと思います。はい、ということで今回の動画はですね、ここまでにして、ちょっとまあトレーニング動画時間空いてしまいましたけども、またこうね、先ほど言いましたが、あの定期的にこうちょっとこうバルセロナでね、プレイヤーとして挑戦してみたいみたいな選手を、まあ、僕もこう、まあ、現地バルセロナに住んでるので、こうまあ、出迎えてですね、ちょっとしたこういったサポートをしたりとかってこともしてるので、あの、まあ、そういった面も含めてもし興味ある方いたらですね、連絡もらえたらなと思いますしね、概要欄に詳細書いてますし、またこういったちょっとセッション動画に、ね、やっぱりこう皆さん一番興味ある部分でもあると思うので、また投稿できたらなと思いますので、ぜひチャンネル登録の方と、何かコメントあればね、いただけたらなと思います。はい、ということで今日はこの辺りにしたいと思います。皆さんありがとうございました。